ち着いて走れば。やってみましょう。張り切っていこう。ありゃ。お勉強タイム。お勉強タイム。やるわよ、合体魔法。私にして落ちた。ここは負けられない一番人気3番。そこで見ててね。うまむスタート。まず大欅を越え4コーナーへ。まだ1マス以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。最後のコーナー。夢見るだけじゃね。400を切りますが、外から上がってきたのはナイスネイチャー。追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ。ナイスネイチャー。すごい足で上がってきた。ナイスネイチャー。抜け出した。残り2曲。強い2番手争いはダイワスカーレット。マギャのトップだ。先頭はナイスネイチャー。変わらない。私が言っちゃったね。よし。よろしくお願いします。私にして落ちた。
ここは負けられない。応援ありがとうね。まで私注目の一番。私が一直ね。よし。落ち着いてま私に落ち着いてやってみましょ5番ナイスネイチャー。ここまで。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切る。先頭集団を見ていきましょう。大欅を越え4コーナーへ。勝負は最後の直線に持ち越された。ナイスネイチャー。前を狙っていると最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはビターグラッセン。ビターグラッセン先頭はビターグラッセン。これは強い。栄光まで400ジェアセタール。これは強い。う。狙い通りかな。準備はお願いします。落ち着いてまここは負けられない。私が一直ね。よし。お願いします。落ち着いて走ればま注目の1番人気。私が一直ね。よし。
勉強タイム。落ち着いて走る。当たる。5番人気。私も一直ね。よし。ありがとね、トレーナーさん。どんな達成。確認を忘れずにな。マーベラス。マベちゃんの真似だよ。一緒に遊んでたら覚えちゃった。おめでとうございます。ね、もうすぐ。アイス。What's my